今年の夏は暑かったな。エアコンには随分助けられたわ。冬もお世話になります。でもね、この隙間風があるから寒いのよね。ご安心ください。隙間風をなくし、冬も暖かい環境を作りましょう。でもよその会社で断られちゃって。窓のプロですから、加工技術に自信があります。それならお願いしたいです。